ありましたね。じゃあにいっちゃいますか。いきます。晴れ渡る空から眩しい日が降り注ぐ。溢れる時間が僕らを照らしてる。きらびやかな鐘の音が響き渡ればもうすぐ。用意はいいか、さあ扉を開いていこう。時につまずくことも、あるかもしれないけど、まっすぐ進む勇気を、与えてくれる、手をつないで、優しい日に。はい、こんにちは、長野インターネット上空と申します。こんにちは。こんにちは。今日は長野県は千曲市に来ておりますけども、ここで今盆踊りみたいなのをやってましたね。そうですね、賑やかですね。そこで、出演されていました、はい、方に来ていただきました。はい、それで自己紹介お願いします。はい、旅するシンガーソングライターの小林博と申します。はい、小林です。各地の名所を巡ってですね、弾き語りをしているシンガーソングライター、自分で曲を作って歌ってます。よろしくお願いします。なるほど。はい、どんな曲があるんですか。そうですね、ジャーニーっていう曲があるんですけれども、はい、ジャーニーっていうのは旅っていう意味なんですけれどもね、いろんな旅があると思うんですけれども、はいはい、僕のその場合はですね、楽しいこう旅っていうのをこうイメージして曲を作ったんですが、このジャーニーという曲をですね、全国各地の名所でですね、弾き語りをしまして、でその土地土地で会った方はですね、少しでもこう前向きな気持ちとか元気な気持ちになってもらいたいと思って、こういう活動を、弾き語りの活動をしています。その代表作がジャーニー。そうですね、はい、ジャーニーと言いまして、ココナッツミュージックというレベルからですね、去年の9月22日にマキシングルをリリースさせてもらってます。はい、インターネットとかですね、CD ショップで予約とかできますんで、またよかったらお聞きいただければと思いますし、身近に見てもらうんだったら、小林博チャンネルっていう YouTube チャンネルがありますので、これも各地の名所でですね、弾き語りをした模様をですね、動画にちょっとこうまとめてますんで、小林博チャンネルをまた見ていただければと思います。日本中、世界中をこう旅するようになったきっかけは何かあったんでしょうか。日本国内という形ではあるんですけれども、はい、やっぱりこの音楽でつながる、こう人のつながりっていうのが素晴らしいなと思いましてですね、で、アコギ1本ね、このギター1本担いでですね、当てのない旅に出てみたんですよ、そうするとやっぱり珍しいんですかね、目立つんですかね、いろんな人がこう声をかけていただいたりだとかですね、勇気づけられたりとか、逆に僕の歌でこう勇気づけて、あげたりっていうのはちょっとおかしいかもしれないんですけども、そういう、こう音楽でつながりっていうのがすごいできてですね、音楽っていうのはすごい力があるもんだなと思ってですね、で、各地方に行った時にまず訪れるところはどこなんでしょうか。訪れるところはですね、僕はお城が歴史が好きなので、はいはいはい、お城とかですね、史跡のところでよく弾くことが多いです。はい、前にちょうど先月かな、はい、名古屋のね、名古屋城の横に名城公園って公園があるんですけれども、はいはいはい、これも朝早く行ったんですよね。6時ぐらいに弾き語りをしてたらですね、人が集まってきてしまってですね、こう拍手いただいて、素晴らしい、ありがたかったですね。僕のジャーニーっていう曲をね、聴いていただいて、本当に拍手をいただいて、このジャーニーっていう曲をね、こういろんな人が口ずさめるような、
まあ、そういうところをこう目標にしてあの歌を歌ってます。ライブハウスとか行かれるんですか？そうですね、まあ、今はちょっとライブハウスっていうのはあまりやってないんですけれども、主にその野外のイベントですね、はい、まあ、今日のこの盆踊り大会でも納涼祭でもあの、はい、ギターに曲弾かせていただきましたし、 あとはあの野外のイベント等があればそういうところに行ってあの仕方りをあのさせてもらってます。良かったことって何かあるんですか？良かったことですか、まあ、良かったことはそうですね、前に善光寺 の御開帳の時に、はい、街角アート&ミュージックっていう、はい、イベントで城山公園でギターを弾いた時にですね、はいはい、そしたらその楽屋まで行かないんですけど控室があって、終わった後にね、はいはいはい、あのテントがあって、うん、テントでこう片付けをしてたらですね、はい、あの一人の方が来てくれて、小林さん良かったですよって言ってもらってですねはい、はい、そういうのがすごい嬉しいですよね、うん、どんな時に歌とか曲ができるんですか？そうですね、まあ、どんな曲時っていうのはないんですけれども、僕がその意識してる時は、まあまり無理をしないっていうか、作りたい時に作る、うん、無理して作らないっていうところがやっぱり、あの自分のこう自然な自分がこう出てくるので、まあ、そういうのを意識して、だからやめたいときはもうやめちゃおうっていう、そんなあの形で曲を作るようにしてます。はい、今までにどのくらいこう曲があるんですか？そうですね、今、まあ、20曲ぐらいかなとは思うんですけれども、実際ライブでやってるのは本当に6、7曲かな。はいはい、うん、あとはそのお蔵入りじゃないですけど、まだこう曲になってないやつがこうストックがなんか何個かあって、またでもそういうのも取っておけば、あの、あ、作りたいなってこう引っ張ってきて新しい曲が出たりとかね、あ、まあ、そういうのもするんで、組み合わせとかもあるんですね。そうですね、曲作りっていうのはすごい楽しいと思います。で、結構曲作りってあのなんか難しそうとか思う方いると思うんですけれども、あの意外にね、やっぱり簡単と言ったらあれかもしれないですけど、自分のこう表現したい言葉とかメロディーとかを乗せてね、もう本当に口さむところから始めれば、うん、であとは楽しんで、とにかく、はいはい、音を楽しむというのが音楽ですから、まあ、そういう形でこうやれればいいかなと思ってます。将来的にはどんなこうミュージシャンになりたいっていう夢があるんでしょうか？まあ、そうですね、まずはそのジャーニーって曲を一人でも多くの方に聴いていただいて、あの、まあ、元気づける前向きな気持ちになってもらうっていうところをあの目標としたいと思っています。だから演歌歌手みたいなこう手法ではないんですが、とにかくジャーニーって曲をあのたくさん歌ってます、いろんなところ で、 なるほど。でこれからもたくさん歌っていきたいと思います。ちょっとサビだけはお願いできますか？あ、サビだけですか？サビだけか、サビだけですね。じゃあサビのところだけ、はい。優しい日に包まれて風を感じながら、青い空をどこまでも越えて、ありのままに自分らしく行く道を信じて、あなたといつまでも歩んでいきたい。頑張っていただきたいと思います。ありがとうございます。今日はありがとうございました。ありがとうございました。